こんにちは、隙間のリリーです。メディアのためのハワイ語ミニ講座第18回目です。よろしくお願いします。ずっと基本単語を覚えようということでミニコーナーみたいな感じで続けてたんですけれども、今回から基本単語を覚えようを独立させてやっていきたいなと思って、その第1回目です。引き続きこの所有形についてのお話をしていきたいと思ってるんですけれども、今日は私のすごく基本的ですね。私のについてもハワイ語ではオ所有形とア所有形の使い分けがある。そのあたりについてお話ししたいと思います。ア所有形、買うが使われるのはどんな時かというと、買うカーネ。これは私の男、カーネは男性なので、私の男性というのは何かというと、私の夫というか、配偶者、女性が自分の配偶者のことを、言うときに、買うカーネとなります。一方、子うまくはカーネ。ここもカーネが入ってますので男性なんですけれども、幕は親ですね。親世代の男性というのは、父親とかおじさんとかも幕はカーネなんですけれども、同じ家族でも幕はカーネの方は子なんですね。オ所有形が使われる。どういうことなのかというと、配偶者は獲得しないと得られないですよね。そして結ばれたからといって、やめにすること、結ばれてもやめにすることもできますよね。そんな風に獲得するもので、自分の意思で持つとか持たないとかを選べるものは所有形です。一方、お父さんとかおじさんは生まれた時に決まってますよね。その人の関係を自分の意思でやめにすることは付き合いは目にすることができるかもしれませんけど、お父さんであるという事実、おじさんであるという事実を変えることはできませんよね。そういう対象については、そういう対象との関係を表すのは所有形なので、ハワイ語の所有形は持つとか持たないとか、その所有というよりもその対象との関係を表していると理解した方がいいと思います。そして私のについては、所有形、所有形でもないクーというのがありますね。例えばクーレイとかクープアとか、自分の大切な人、それはパートナーであったり、子供であったり、おじいちゃんおばあちゃんであったり、いろんな対象について使われますけど、私が大切に思ってるという、私がその人が私のおじいさんである、おばあさんである、子供である、私の夫であるっていう、そういう関係以上にその人を大切に思ってるということを語りたい時に使われるのが空です。なので、極端な例を言うと、隣の家の旦那であっても、だから誰かのカーネであっても、その人のことを好きなんであれば空と言ってもいいわけですよね。そんな感じで、大所有形と所有形とは種類が違う所有形ですね、この空は。なんですが、全部形で始まってるここのところに定冠詞が含まれているっていうのは、後ろに名詞が来るからと。そのあたり覚えておいていただけると、あとずっとハワイ所有形の話続くんですけど、そのあたり覚えておいていただけるといいと思うんですよね。この形が含まれない、定冠詞が含まれない所有形の話も続いていくので、これは定冠詞が含まれている所有形です。そしてこの「お」とか「あ」のところには「の」と、日本語でいうところの私の「の」にあたるところが含まれている意味合いがあると。そのあたりを確認していただけたらいいんじゃないかなと思います。メディアのためのハワイ語ミニ講座、終わります。